私の名前はパニコ、28歳の会社員です。3年前に2歳年上の会社員、達也と結婚して、今は夫婦2人で暮らしています。2人だけの生活も楽しいけど、本当はそろそろ子供が欲しいなって思ってるところ。優しくて愛情深い達也なら、きっと子供ができたらいいパパになると思うんだよね。達也も、母さんに孫の顔を見せてあげたいなって、最近は口にするようになりました。義母はシングルマザーで、達也と達也のお姉さんのリカさんを育ててくれたすごい人。でも1年前に病に倒れてからは、入院生活を余儀なくされているんです。病院は車で2時間ほどかけて行かなくてはいけませんが、週末はできるだけ2人で顔を出すようにしています。でも、とうとう義母の余命が長くないと言われてしまったのです。だから、医師の判断で、最後に1週間だけでも家に帰らせてあげようってことになりました。義実家には義姉もいるけど、義母が帰宅することに大反対。まあそんなこと最初から分かってましたけどね。だって義姉は35歳にもかかわらず、未だにバイトすらしたことがないぐうたらもの。義母が入院する時の手続きも着替えの準備も全部達也任せ。だから達也は仕事を休んで実家に戻り、介護に当たることになったのです。私は仕事が休みの週末だけ義実家に顔を出すようにしました。土曜日、義実家に行くとベッドに横になっている義母が笑顔で迎え入れてくれました。達也の優しくて愛情深いところはきっと義母に似たんだね。私は義母のことが大好きなの。お母さん、美味しいプリン持ってきたので後で一緒に食べましょう。まあありがとう。パニコさんが選んだプリンなら美味しいに決まってるわね。もちろんです。ミルク感が強くて滑らか、そしてキャラメルが入ってないシンプルなものがお好みでしたよね。よく覚えててくれたわね。ありがとうパニコ。今から公園に行って散歩に行こうと思ってたんだ。今日は調子がいいのよ。散歩って言っても車椅子を押してもらうんだけど。ああ、せっかくだから温かいココアを持っていきましょう。遠足みたいでワクワクしますね。お菓子もたくさん持ってきたの。レジャーシートも持っていこう。わかったわかった。義母の調子も良さそう。誰もいない静かな公園でココアを飲みながら他愛のない会話を楽しんでいました。するとそこに姉のリカさんがやってきました。達也、何やってんのよ。すごい剣幕でやってくる義姉に達也は呆れ顔でハーッとため息をつきました。リカ、達也たちが母さんを散歩に連れ出してくれたんだよ。こんにちは。近所の目があるんだから車椅子に乗せてうろうろなんてしないでって言ってるじゃないの。おいおい、こいつ何言ってんの。近所の目を気にするならニートで病気の親のすねをかじりまくってるあんたの方がうろうろするんじゃないってのよ。いやだってたまには外の空気も吸わないと。男のくせに介護なんてしちゃって、あんた近所でなんて言われてるか知ってる。仕事失敗してクビになって引きこもってるニートだってさ。それはお姉さんのことでは。はあ、おっとしまった、ついつい口に出しちゃった。なんですって。失礼ね。今のはさすがにストレートだったか。反省反省。そうですよね、お姉さんはそもそも定職に就いたことがありませんので、クビになったこともありませんものね。それにニートの定義は34歳以下となっていますので、35歳のお姉さんはニートではございません。そんなお姉さんに失礼なこと言ってごめんなさいでした。なんですって。リカ、やめてちょうだい。ふっ、男が介護なんてみっともない。ママと一緒にお散歩なんてマザコンじゃん。何言ってんだよ、俺は自分が母さんと過ごしたくてそうしてるだけだ。そういう言い訳がマザコンっぽいっての。働いてんだから介護士呼べば。あんた昔から要領悪いんだからさ。なんてこと言うのよ、自分は働いてないし介護もしないくせに、大切な母親のそばにいたいって思って頑張ってる達也をコケにしよって。マザコンだって思われてもいいよ別に。俺は母さんと一緒の時間を大切にしたい。それをあれこれ周囲に言われても関係ないね。達也。さすが私の愛した夫。そうよ、何と言われてもお母さんとの時間を大切にするべきなのよ。姉さんも
母さんと一緒に過ごす時間を大切にしなよ。そうですよ。お姉さんも一緒にココア飲みませんか？純ココアパウダーから作ったミルクたっぷりココアですよ。私は義士に特製のココアを持ってきた紙コップに注ぎました。ココアの甘い香りがさっきまで義士の言葉にムカッと来てた私の心を落ち着かせてくれる。これを嗅げばきっと義士も考えを改めてくれるよね。だけど義士は差し出したココアを思いっきり弾き飛ばしてくれちゃったんです。何よこんなもの。うわ、姉さん何してんだよ。達也は義士の前に立ちはだかり私のことを守ってくれました。幸いココアが私たちにかかることはありませんでしたが、義母はその様子を見て笑顔を失い今にも泣きそうな顔をしています。はっ、マザコンはママと仲良くしてな。リカ走り去る義士を誰も追いかけはしませんでした。楽しい気分がすっかり台無しです。聞くと義士はなぜか達也をどうにか追い出そうとしてるみたいなの。せっかく家に戻ってきた母親を避けるように義士は部屋に閉じこもってるかどこかに出かけてるらしいの。私が週末に来ることも大反対だったんですって。それでも義母は外泊中は容態も安定していて無事に病院に戻っていきました。3ヶ月後、義母の容態は徐々に悪化しとうとう息を引き取ってしまいました。達也は覚悟していたとはいえとても辛そうでしたが、義士は全く悲しんでる様子もないの。葬儀の手続きなどは私たち任せだしね。義母は家族葬を希望していたので身内だけの小さな葬儀を取り行いました。全てが終わりほっとしていると、母親が亡くなったというのに義士はニヤニヤと驚くべき発言をしたんです。ねえ、遺産っていつもらえんの？はあ？喪服姿が嘘のようにハイテンションの義士。正直こんなに生き生きしてる義士を見るのは初めてってくらいの満面の笑顔なんです。あんた遺産を独り占めするために頑張ってたもんね。でも残念、きっちり遺産は半々ね。はあ、こいつなんてこと言い出すのよ。何言ってんだよ。母さんがいなくなったのになんでそんなに嬉しそうにできるんだよ。偽善者ぶっちゃって、仕事休んでまで母さんの介護なんかしちゃってたもんね。あん時は仕事サボるために母さん利用してるなって思ってたけど、本当は衰弱した母さんに取り入って遺産をがっぽりもらおうって魂胆だったんでしょ。何言ってんだよこいつ。母さんの遺産たんまりあるんでしょ。遺産なんてあるわけないだろ。嘘ばっかり。お姉さん知らないの？お母さんは生活が厳しくて私たちが入院費も支払ってたんですよ。え？姉ちゃんが働かないからパニコにも協力してもらってたんだ。葬儀の費用だって俺たちが出したんだぞ。そんな状態で遺産なんてあると思うか？そう、私たちは義母に入院費などを仕送りしていたのです。これで納得してくれるって思ったけど、義士はそう簡単には諦めてくれません。そんなの嘘よ。宝石なんか隠してるんじゃないの？私に内緒で財産独り占めなんかさせないわよ。と言いながら義母の寝室に行き、タンスの中や押し入れをめちゃくちゃにし始めたんです。何してるんだこいつ。母親の葬儀の日に何やってくれたんじゃ。この女の暴走を何とかして止めなくては。でもどうしたらいいの？義母は生前遺品の分別について達也に細かく伝えていたようなので、ハラハラしながらどうやって止めようかと思考を巡らせていました。これ何？すると義士は押し入れの中から小さな箱を取り出したのです。中にはたくさんのキラキラしたアクセサリーが入ってるではありませんか。それを見た義士はニヤッとしたのです。それはあら、やっぱり宝物を隠してた。それはまあ宝物には違いないけど。それはと言いかけている達也の腕の裾をこっそりと引っ張り、ここは私に任せてって合図を送りました。達也は私の合図を理解し小さくうなずいたのです。さすが夫婦、以心伝心。何が遺産はないよ。こんなにたんまり隠してたじゃないのよ。さあここで一芝居といきますか。いしし。それはお母さんの宝物なんですよ。そうだ、それは母さんが長年集めてた宝物なんだよ。
火星ありがとうございます。その宝物はもちろん半々にしてくれるんですよね。この思い出のアルバムも母子手帳も手紙もお母さんの遺品は全て半々にしてくれるんですよね。あ、アルバムなんていらないわよ。これは私が見つけたんだから私のよ。他の遺品は全部あげるから、この宝石は一個も渡さないわ。そんな。わかった。とてもとても悔しいけど、その宝物は姉さんに全てあげる。その代わり他の遺品は俺が守るよ。よし、じゃあ交渉成立。それじゃあ今日中にこの部屋空っぽにしてちょうだいね。今日中？おいおい、またむちゃくちゃ言うな。だってここはリカのクローゼットにするんだもん。母さんもいなくなったし、あんたたちともおさらばね。もうあんたなんか弟でもなければ私は姉でもない。後で宝石売ったお金分けてって泣きついてきても知らないからね。泣きつくのはどっちかしらね。なんて言葉はまだ言わないであげよっと。私たちは義母の遺品を大急ぎで整理し帰宅しました。実はね、アルバムなどの思い出の品は義母が残してほしいと願ったもの。義士の手に渡ったら絶対に捨てられると思い、私たちはとっさに全てもらえるように手を打ったのです。あんな義士に遺産を全てあげてしまっていいのって思ってる？まあ見ててくださいな。いしし。3日後、自宅で過ごしているとそこにリカさんが訪問してきました。この泥棒、詐欺師、ペテンシム。興奮しているリカさんを達也は家に入れました。この宝石偽物じゃないの。あんたら知ってたんでしょう。とリカさんはキラキラのアクセサリーを投げつけたのです。やだな、本物ですよ。嘘つけ。鑑定に持って行ったら1円にもならないって言われたんだから。5箇所巡って5箇所とも鼻で笑われたんだからね。ま、そりゃそうでしょうね。まあ知らない人が見たらおもちゃにしか見えないけど、これは正真正銘の宝物ですよ。誰に見せたらいいの？誰がこの価値を認めてくれるのよ。達也は興奮しているリカさんを呆れたように一別し口を開きました。母さんだよ。え？それは母さんにとっては宝物だったんだよ。俺が小さい時に母さんにプレゼントしたものや、娘のあんたが小さい時につけてたお気に入りのものなんだからな。そう、これは高価な宝石ではなく正真正銘のおもちゃのアクセサリーだったのです。でも義母にとっては思い出が詰まった宝物。何よそれ。こんなのガラクタじゃないのよ。そのネックレスは息子がお小遣いを貯めて一生懸命選んでプレゼントしてくれたって思い出がこもってます。このブレスレットはおしゃれに興味を持った可愛い娘の笑顔の思い出が。これは初めて親子お揃いのアンクレットでお出かけした思い出が。お母さんにとっては何物にも変えることができない宝物なんですよ。そんな、思い出では金にならないじゃないのよ。その通りです。思い出はお金にならない。でもお金で思い出は買えません。人の思いというものはプライスレスなの。買えないものこそ価値があるんです。その宝物ボックスに入っているのはあなた方の幼少期とお母さんの思い出が詰まってるのよ。この思い出はお金では買えないものです。パニコ。達也は静かに涙ぐみました。でもね、本当に響いて欲しかった人の心に私の言葉は届かなかったみたい。それじゃあ母さんは何も残してくれなかったの？なんで何にもないのにあんなに母さんの面倒を見てたのよ。こいつ本当に分かってないのか。俺は母さんと一緒にいたいからそばにいただけだ。残された時間が少ないって聞かされて最後に思い出を作りたかったんだよ。母さんは公園でパニコと飲んだココアが美味しかったって、またプリンをみんなで食べたいねって笑ってた。病気が治らないことを分かってても治ったらお弁当を作ってあげるからみんなでピクニックに行こうねって夢を語ってくれた。俺はそんな母さんの笑顔が見たくてそばにいただけだよ。俺たちのことを何よりも大切に思ってくれた母さんの最後一緒に過ごして少しでも思い出を増やしたかったから。達也の目から大粒の涙がこぼれ落ちました。
葬儀でも我慢していた涙が止めどなく流れて言葉を失ったのです。でもこんな達也の姿を見てもまだ何も届かなかったみたい。宝石売って悠々自適な生活を送ろうと思ったのに、私の計画はめちゃくちゃじゃないのよ。今度から仕送り額もっと増やしなさいよね。はい、今なんておっしゃいましたか。何言ってんだよ。これからも母さんの口座にちゃんとお金振り込んだよね。プラス3万くらい追加でね。達也はリカさんの言葉に落胆状態だからね。またしても達也の服の裾を引っ張って合図しました。ここは私に任せてってね。いしし、母さんの口座にって言うけど、その母さんの口座は凍結してるってことはご存知？え？なんで？母さん通帳悪用でもしてたわけ？やっぱり何も分かってないんだから。あのね、亡くなった人の口座は相続手当などの関係で自由に引き出せないようになってるのよ。え？でも。だいたい遠路はるばる一目でおもちゃだってわかるような宝石が偽物でしたって報告しに来る暇があったら、とっとと仕事探してあなたの口座にお金を入れておかなくていいの。え？どうしてよ。やっぱりこいつ世間知らずの脳内お花畑さんなんですね。まさか家賃の引き落とし、光熱費の引き落とし、その他もろもろの支払い方法の変更手続きしてないわけじゃないですよね。え？手続きって、そんなの達也が長男なんだからやってくれてるでしょ。私はそんなのわかんない。こいつやっぱり社会に適応してない残念さんか。入院費や保険などその他もろもろは達也が全て完了していますが、あの家のことは一緒に住んでる私たちがどうこうすることはできませんからね。家賃や光熱費の引き落とし、携帯代金などなど、あなたが払ってたんですか？お母さんの口座から引き落とされてたんじゃないですか？多分って。そのお母さんの口座はとっくに凍結して使えないようになっていますので引き落としはできません。ということはどういうことになるか、いくら世間を知らないお嬢様でもわかりますよね。え？何？どういうこと？わかんないわよ。ありゃりゃ、それじゃあわかりやすく伝えてあげますか。手続きを行わないと家賃などなど未払いになり、電気もガスも止まり、最終的には家を追い出される羽目になるでしょうね。まあ手続きをしたところで収入がないのでやっぱり支払いできずに追い出される運命が待ってますけどね。だからこんなところで吠えてる暇があったら、短期バイトでも何でも探してすぐにお金を作った方がいいですよ。いしし、どういうこと？達也、なんとかしなさいよ。パニコのアドバイス聞いて、さっさと仕事探して変更の手続きを行うんだな。そんな、今まで仕送りしてたんでしょ。それなら私の口座にお金を振り込んでよ。家族ならお金の工面くらいしてくれるでしょ。まったくリカさんたら夢見る乙女なんだから。ぐうたら病で働けない人の面倒を見るほど私たちはお人よしではありませんよ。それにそもそもあなたは私の家族ではありませんからね。あんたは他人でも達也は私の弟でしょ。弟ならちゃんと助けなさいよ。嫁なら夫の姉を助けるのが常識でしょうが。リカさんは鼻息荒くしちゃってます。何言ってるんですか。達也は弟でもなければあなたは姉でもないんでしょ。え？母さんもいなくなったから厄介な姉とはおさらばしたはずだけど。え？ちょっと待って、あれはそういう意味で言ったんじゃないのよ。やめてくださいよ。後で泣きついても知りません。いしし、そんなこと言わないで。たった二人きりの家族じゃないの。達也。その後追い出したリカさんはしばらく外で大泣きしてたみたい。誰かが警察に通報したみたいで連行されていきました。まもなくリカさんは家賃も光熱費も支払うことができずに、とうとう家を追い出されたようで、結局路上生活を送る羽目に。聞いた話では路上生活者支援の施設に入り、なんとか人生を立て直そうとしてるみたいです。残念なのは最後までリカさんから義母を失った悲しみの言葉を聞くことができなかったこと。1年後、あれから私と達也の絆は以前にも増して強くなり、
義母の一周期が終わった頃になんと妊娠が発覚しました。子供のことは諦めモードだったけど、もしかしたら義母の生まれ変わりなのかななんて思ってます。今から私たちの子供に会うのがとっても楽しみ。そうだ、母さんがもしも俺たちに子供ができたり子供を作らないって決めた時は母子手帳の中に挟んでる封筒を開けてみてって言われてたんだった。そうなの？達也は大切に保管していた封筒を取り出しました。中にはたった一枚の写真が入っています。それはモノクロで昔の日本の風景を撮影したような写真。うん、なんだろうこれ。それをスマホで撮影して検索してみました。え、これって。それはなんと有名な写真家の写真だったのです。一枚何千万円で取引されることもある写真で、これはその写真家の写真集にも掲載されているもの。もしかしてこれって母さんからのプレゼントなのかもな。こんな粋なことするなんて母さんらしいな。達也はそう言いながら涙を浮かべました。達也、お母さんにお礼言いに行こう。子供ができたってこともね。うん、孫抱っこさせてあげたかったな。抱っこはできなくてもちゃんと見てるはずだよ。お母さんは達也のそばにいてくれるよ。私たちには見えなくてもきっとね。お母さん、今度の週末は温かいココアと美味しいプリンを持って3人で会いに行くからね。私たちのこと見守っていてね、お母さん。ご視聴ありがとうございます。次はどんな変わったパニピさんが出てくるんでしょうか。お楽しみください。